砂時計の歌もう大丈夫だよ一人ぼっちが二人震えた心を溶かす初めて触れた温度たちもう大丈夫だよ冷めないうちに食べてこう塗ってく無色透明感情が全部こぼれてく本当はわめきだけ言葉はもう声が枯れて新たには届かない魔法がなくてもいい魔法がなくてもいいあなたがいればいいあなたがいればいいあと何文字新たに伝えられるだろうねえきっときっときっとどこかでまた春の風揺れる桜日常変わらない世界一つ小さな足音が暁を告げる平行線羽ばたく蝶々点と点つなげる時夢のように透き通ってく誰も知らない光の世界あなたは知
信じてくれるかな。魔法と砂時計の歌、もう大丈夫だよ。一人ぼっちが二人今。ねえ、もし三つ願いが叶うならなんて願う？実は昨日映画見てさ。おお、五線譜と月とアフォガード。俺も見た。本当？きなぎくんめっちゃかっこよかったよね。あ、でさ、三つ願いを叶えてくれるってなったじゃん。春ならなんて願う？あ、いや、別に、普通に今まで通り生きられればそれでいい。何それ、もっとなんかあるでしょ。そういう茜はなんて願うんだよ。やっぱどんなに食べても太らない体になりたいな。あと服とかコスメとか買いたいからお金も欲しいし。あ、魔法が使えたらよくない？それはずるいだろ。じゃあ俺も身長もっと欲しいし、頭も良くなりたいし、それから。それ3つ超えてるって。